おはようございます。ミラクルジュンです。今日も寒いですね。だんだん冬になってきて、渋い魚の時期になります。今日はね、ボイリーをつけるヘアリグっていう仕掛けを皆さんに作り方を教えようと思ってるんだけど、これは針に見立てて、それでボイリーまでつけるんだけど、ボイリーはこの発泡スチロール、それでラインはこのわざと赤い色にしたんだけど、ヘアリグっていうのは今から作るのは一般的、これがヘアリグの基本だよね。いろんなブローバックリグとか KD リグとかパーツ付けなくちゃならないやつがあるんだけど、最もシンプルだからこれちょっとやるから、針っていうのは、針の結びっていうのは結構めんどくさい。ちょっと見てて。まず一番初めにやること、ここ父は実際ね、この部分は切ってライター処理してこぶつくんだけど、このままでいいとして、それでヘアリグの場合は長さをもう決めて、糸ラインを切っておくの。それでね、まずここに通します。通すよね。それで上から下に巻いてきます。これ巻く回数はね、人それぞれ。俺はね、昨日作ったら8回から9回だったな。結構巻いてたね。こうやって巻いたら今度上に戻ってきます。3回。そして戻ってきたらこの穴にもう一度通します。はい、出来上がり。これノットレスノットって言うんだよね。弱いってない。ヘアリグって特徴ね、ボイリーを刺さないでしょ。針の上に刺さない。ぶら下がってるからね。それでなおかつ湯わいてない、結んでない、ノットレスノット。だから摩擦力がね、ない。で、実際ボイリー作りって何が難しいかっていうと、このヘアの長さなんだよね、調整。だからこれはね、一番簡単な方法、今からやるから。まずヘアリグ作りの始まり、自分が作りたい長さの、これ何回か失敗しないと分かんないんだけど、もうラインを切っちゃうの。ハリスを切っておく。それでニードルね、ニードル。これはボイリーをこのヘアリグに刺すのに引き抜く。こういう感じでね、抜いていく。そこにボイリーストッパー。ボイリーストッパーってなんだけど、今日はこれを代用して割り箸を折ってきたから。それで引っ張って、ここでストップさせる。これでボイリーがついたよね。それでヘアリグを作る前に、もうこの位置を決めていく。大体ね、自分はね、ここの懐の下の腹の位置とボイリーの頭のこの面、これは大体同じ位置、平行。こんな感じじゃない？少しぐらい隙間空いてもいいのかな。で、これをもうこの位置で決めちゃうから。さっき言ったように缶付きの針の穴に入れます。そして上から下に下がって巻いていきます。巻いたら今度は上に3回上がっていきます。そしてもう一度缶付きの穴に入れます。これで出来上がり。で、もうこの位置も一番ベストの位置になってるよね。そしてダブルベイツの場合はまたちょっと違うんだ。これはシングル用のヘアリグ。ね、ダブルにしたら上になっちゃうでしょ。針の懐より、この懐の下より上になっちゃう。これがね、食いがちょっと悪くなっちゃうんだね。じゃあもう一回やるね。ニードルでボイリーを刺します。ダブルだからっつって一緒に引き抜くこともできるんだけど、自分は一個一個やってる。失敗しちゃうから。で、ヘアリグの
部屋の部分を引き抜きます。そしたらもう一回ダブルベーツですから、もう一回引き抜きます。それでボイリーストッパーのとこまで下げていきます。なかなか発泡スチロールだからうまく軽くて、いいね。はい、これでダブルベース通しました。そしてこれでさっきと同じようにここの面、だいたい少しぐらい隙間開けてもいいと思うんだ。もうこの時点で位置を決めます。だからボイルをつけてやった方が楽ってことだよね。このぐらいかな。そしたら、缶付きの穴に、針の缶付きの輪っかに通して、上から下に向かって巻いていきます。巻いたら今度は下から上に3回、そして缶付きの穴に入れます。これでダブルベーツ。釣れそうだなこれやったら。ここの部分がコーティングラインになってんだよね。だからコーティングラインってなかなかね聞き慣れない言葉なんだけど、自分たちカープフィッシングやってるのはもう日常的にもう飛び交ってる言葉なんだけどね。だから要するにコーティングしてある。だから結局剥けるってことなんですよねこれ。あ、待って、今ね手がかじかんじゃって。剥くね、道具もあんだけど、あれ、ちょっと待ってよ。なかなかね、剥けねえ。ちょっと待って。ちょっと。剥けねえな、これ。勝て。ちょっと待ってください。ちょっと待って、まだやんないで。ちょっと剥いてから喋ろう。ちょっとだけ。あれ。ちょっといや、ここ取んないでよ。取んないでってか、固めてやっちゃうとさ、ダメなのよ。いや、かじかんじゃって。よし、OK。で、もう一回ね。はい。このコーティングライン、コーティングしてあるラインなんだけど、これってね、剥けるの。このラインに全てコーティングしちゃって、自分が好きなようにこっからこうやって剥けるってことね。あっち言いたい。手が冷たくて剥けない。ダメだこれ。よいしょ、よし、剥けた。ほら、はい、ほら、わかるかな。今剥いたのここ、あとはコーティングしてね。でもね、仕掛け作るときに、ヘアリグ先作るときに、自分は40センチあらかじめ切りました。じゃあ40センチで今度は25センチ、もしくは25センチ以下ね、もうコーティング剥がしました。そして仕掛け作りました。こうやって丸まってるのよ。ね。してね、これって今このリーグってピンと張ってんでしょ。これどういうふうにやるかっていうと、夜間の蒸気でこうやって少しね、口元から湯気から離して蒸気でやるとこうやって張り良くなる。してね、でもね、ここで注意なんだ。昔夜間がなくて家の音が鳴る夜間でやってたんだけどあれはやめた方がいいね。もううるさい怒られちゃうよね。だから口元が細い夜間の方が蒸気がねピンポイントになったっていいね。
すぐピンと張るよ。でピンと張らせるには少しの間冷まさないと、この状態で持ってて冷まさないといけないの。そしてある程度張ったらもうリグケースにこういうふうにやって、あとはマップピンだよね。パチッてことやれば使うときには張ってる。コーティングラインを好きじゃない人もいるわけなんだよね。そういう時は初めから向けてる、これが一般的なラインなんだけど、しなやかね。これ細いけどすごいよね。50ポンド22キロまでこんなに細いラインなのに、一時これにはまってたんだけど、今だいたいコーティングライン使ってんね。わかりました？なんかちょっと説明がねあれなんだけど、今日はヘアリグとブローバックリグ、この2つだけをちょっと説明したんだけど、まだまだリグってねいっぱいあるの。その用途に合った仕掛けっていうのがいっぱいあるんだよね。それを徐々にどっかの機会で説明したいと思うんだけどね。どこかのフィールドでお会いしましょう。